ここで、番組宛にメッセージをいただきましたのでビアさんお願いします、はい、ありがとうございます。沼津のキーさんより、こんばんは、先週は公開生放送お疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。いつでしたっけこれ、あれでしたよね、この間の土曜日、ね、土曜日、開局5周年記念イベントでですね、うんうん、あ、そうですね、ありがとうございました、はい、ありがとうございました。よく駐車場で見かけていました。バッチリお顔を拝見できました。スケボーをやってたの、やってるのを見 て,、うん、見てたの、ね、なるほど、そういうことだ。専用の場所ができて安心安全に練習できるようになるといいですね。頑張ってください、応援してます。ありがとうございます。沼津のキーさん、ありがとうございます。沼津のキーさん、キーより、沼津のキーより、キーさん、ね、キーさん、じゃあ5月3日もぜひ遊びに来てください、ね、そうですね、時間がもしあるようでしたら、うんうん、ありがとうございます。ありがとうございます。さて、鶴さんの続きをお願いします。デイ2ですか。デイ2、デイ2、デイ2、さっきのまあツアー、うん、ツアー終わって、まあ、夜もみんなで、まあ、ディナーして、その後はフラフラしててね、うん、3人で。何時頃？もうね、12時ぐらいになってたかな。そこの街灯の明かりは何色？オレンジ系？白？オレンジ系かな、うん、なんかオレンジ系な感じがするよね、うん、アメリカって。そうで、ホテルから外を見るとピンポン、クイズでしょ。何、ホテルから外を見ると今話はつながってるよ。ストリートガールがいる。お、ちょっと違うか。お、街灯からつながってるよ。街灯からつながってる。あ、俺も勝手にクイズになった。ホテルから外を見ると、山の方に住宅地になってるんだけど、うん、で街灯がまあ、オレンジっぽいのにすごい綺麗なの、うん、そのネオンが、あ、はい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 、そう見えてる、ね、住宅地の方にすごい街灯あるんだよ、多分街灯だらけで、それがいい景色に、ごめんなさい、全然違う。ストリートガールです、ね、どうしよう、ね、恥ずかしい、ね、恥ずかしいね。それでね、そうでね、フラフラしてて、うん、でなんかクラブっぽいところを見つけてね、へー、そうで、まあ行ってみようかって言って、ね、そのクラブを少ないの、見つける、いっぱいあるの、なんかね、まあ3軒ぐらいあんのかな、あんま詳しくは知らないけど、まあ普通になんかフラフラしてて、でクラブあったから、うん、じゃあ入ってみようかっつって、いいね、でドアマンにいくらだっつって、5ドルだっつって言うから、うん、お、安いねっつって入ってって、うんうんうん、でちなみにどんな感じのイベントか分かって入ったの、うん、もう適当にクラブだから行ってみようみたいな、そう行ってみようっていう感じで、そう入ってみて、で、まあ、5ドル払って入ってって、うん、まあ、雰囲気結構ね広かったかな、うん、かなり、かなり広かったかな、2、30畳あるぐらい、あるぐらい、うん、おー、いいね。でお客さんもまあポツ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 、すごいいるってわけじゃないけど、行って、じゃあドリンク買おうかって言って、うん、で最初ねビール頼んだの、うん、ビールはね6ドルぐらいで、まあ普通に払って、いいね、ビール飲みたいね、うん、いいね。でその後ね、まあ、カクテル飲もうって言ってね、うん、カクテル、まあ、普通にまあ5ドルぐらいかなって用意したら、カクテルって言うと何、なんかラムコークとかを頼んでたんだけど、なんかこう指1本刺すの1、うん、10ドル と思ったら1ドルなんだね、カクテルが1ドルバカ安いじゃないですか。しかもラムコークもそれなりにまあ濃いっていうか、ちゃんとしたもの、そうちゃんとして1ドルだよ、カクテル、みんなもさ、1ドルの味じゃなかったと、そうみんなもさ、うん、え、何、いくらだった、1ドル1ドルありえなくないジュースと同じだよね、完全に、安いんですね、安い、なんてか知らない、ビールはいくらって言った、ビールはだから6ドルかな、ビールと差が激しいね、そう差がね、なんでそんなに違うのか分かんないけど、ビールの方が貴重品なんだろうね、うんうん、そういうことなんですか、ね、うん、まあ、でも1ドルって安くないですか、安い、考えて、そう、まあでもあれじゃない、クラブのそこの売りなのかもしれないし、で毎日多分やってんだよそこのクラブ、はいはい、でね観光客も多い、やっぱ来る、地元の人っていうのはあんまりいなそうな感じだった、あ、見た感じ雰囲気的に、へ、いや面白い体験したね、それ、そう、何かかってるんですか、その入った時にはね、うん、なんかヒップホップかかってて、はいはいはい、そうで、その後にダンクラっぽい感じのかかって、その時はみんな集まって踊ってきたね、ヒップホップの時はなんかあんまりそこまで集まって踊ってなかったけど、うん、そうで結構もうお酒も入ってるからね、
結構こう外人さんと仲良くなってさ、ウェイウェイですか、ウェイウェイすごい可愛い、なんかカナダ人のね、言われたすごい可愛いことね、キャナダですか、キャナダですね、 I'm from Canada しかね分かんないの、カナダしかね分かんない、あとなんか喋るんだけど、そう聞き取れないし酔っ払ってるから何言ってるか分かんないって、総理っつって、ね、分かんないっつって俺で、まあ、とりあえずこうハグしてね、ウェイウェイって顔で乾杯して踊って、そうあのウェイウェイ感を出して、そうそうウェイウェイ感、楽しそうだ、でもやっぱ喋りたかったね、すごい、あそうだね、そこだけ、それすればもうちょっとね、あの楽しめたかなっていうのはあるんだけど、3時、それで3時ぐらいまでいて、いやもうさすがに次の日もあるから二日酔いはさすがに嫌だなと思って帰ろうっつって、そう帰ったんだよね、そう危うく飲みすぎちゃうとこだったね、そうするとね、あのだいたいハワイね9時か10時ぐらいになってくるとね、あの立ちんぼガールが増えてくるんですよ、こう夜になると、ちょっと次 の, そのあれがあったんで聞いてみましょうか、 あったはい、はい、はい、アローハー、ツアーが終わってね、今帰ってきて、まあ、ちょっとゆっくりして今からトローリーバスに乗って、夕飯に向かってます。トローリーバスいいね、窓がない、屋根もあるけどね、窓がないっていうのはあれでしょ、最高、あの 窓自体が枠があるっていうか、今日開放的ってことで、そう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 、よかったです、賑わってますね、いろんなお店が入ってて、まあ、ふらふらちょっと2時間ほど、行ってお土産買ったりとかしてね、まあ、定番のチョコとかしか、買ってないんだけど、迷っちゃうよねお土産ってね、何買っていいか、まあ本当に、世界中から旅行客が来るから、もう人がすんごいすんごい、そうそう、なんか1月から、ずっと曇りの天気で、なんかもうハワイにしてはもう珍しいんだけど、今年もうずっと雨らしいです。まあ旅行中今のところ雨ないんで、まあいいんだけど、せっかくなら晴れたか、晴れが良かったんだけどね、残念ね。ハロー、イエー、セクシーなお姉ちゃん、アロハ、イエー、じゃあまたちょっと夕飯の方に、またレポートしたいと思います。 4.11 建築用、次はネクスト、ウキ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